はい、ソニーの小林です。この動画は前回の夏休みの自由研究動画に引き続く第2弾になります。前回の動画をまだご覧になっていないという方は動画の説明欄にある第1弾の動画から順番に見られることをお勧めします。前回はディープラーニングを用いてファッションエムニストという教材、データセットを使って10種類の洋服を見分けさせる AI を作りました。今回はこのようなあらかじめ用意されたデータセットの代わりに自分で用意した画像を使って画像を見分ける AI を作っていきたいと思います。今回の実験では皆さんが用意する画像次第で様々な画像を見分けさせることができるんですけれども、動画の中ではあくまでその一例としてグーチョキパーの画像を見分ける AI を作っていきたいと思います。今回の実験で必要なものはこちらになります。前回の実験で準備したニューラルネットワークコンソールクラウド版が利用できる環境、まずはこちらをご用意ください。150枚くらいの写真を撮影していきますので、これが撮影できるデジカメだったりスマホ、さらに撮影した画像をパソコンに取り込むっていうことが必要になってきます。ニューラルネットワークコンソール Windows 版を使った方法は全く同じ内容でもう一本動画を用意しています。こちらは動画の説明欄にありますので、 Windows 版をお使いの方はそちらをご覧ください。さて、前回の動画ではあらかじめ用意されているファッションエムニストという画像、これを使ってこの画像は T シャツ、この画像はズボン、この画像はドレスといったように全部で6万枚の教材を使って AI を学習させていきました。ここでディープラーニングを使うとたくさんの教材で学習させればさせるほど AI を賢く育てることができるということでしたけれども、今回はこのファッションエムニストの代わりに皆さんが自分でスマホやデジタルカメラで撮影した写真を使って AI を学習させていきます。今回の実験はこんな流れで進めていきたいと思います。まずはどんな画像を見分けさせてみたいかを決めます。ここで AI に見分けさせたい画像の種類が決まったら、今度は AI に学習させるために必要な問題集になるような画像写真を集めていきます。続いて集めた画像、撮った写真をAI が学習に使う教材の形、データセットという形に加工していきます。そして最後は前回と同じように集めたデータを使って画像を見分ける AI を学習していきます。それでは早速どのような画像を AI に見分けさせるのかを決めていきたいと思います。前回は10種類の洋服を見分けるという AI を学習したわけですけれども、どんな画像を AI に見分けさせると面白いのか考えてみましょう。前回見分けた白黒のいろいろな洋服、この代わりに自分で普段着ている洋服を見分けさせるだとか、家族の顔誰かっていうのをそれぞれ見分けさせたり、あと例えばカブトムシやクワガタのオスとメスを見分けるであるとか、花とか植物の種類だったりフルーツといったような、本当にここはアイデア次第でいろいろ考えられるかと思います。ぜひ自由な発想で考えてみていただければと思います。ここでいくつかの注意点をお話しておきます。まずはあまり見分ける数を多くしすぎないことです。今回の実験で後ほど一つの画像の種類ごとに50枚くらいの画像を準備していきます。例えば2種類の画像を見分ける場合には50枚×2で100枚、3種類の画像を見分ける場合は 3×50 で150枚っていう画像を撮影したり準備したりすることになります。そして学習に使う画像の枚数が増えると、その分学習が完了するまでの時間もかかるようになります。ですのでこの実験に十分時間を割けるという方は大丈夫かもしれませんけれども、あんまり画像の枚数や種類が増えすぎると画像の準備や学習が大変になるかもしれません。そして次の注意点、すでにその実験に使えるような昔撮影した写真がたくさんあるか、あるいはある程度簡単にいつでも写真を撮影できるような問題にするということです。先ほども話したように画像1種類あたり50枚っていう画像を集めるか、あるいは撮影していきますので、例えばめったに見かけない鳥のような撮影自体が難しいようなものを選んでしまうと、この画像の準備自体に撮影自体にものすごく手間がかかってしまうということになります。他にも例えば三日月と満月の画像を見分けさせようとすると、三日月が満月になるまでに10日以上かかりますし、天気が悪いと撮影できないということもあるわけですよね。というわけで家の中だったり家の近くに少し出ればすぐに撮影できるようなものをテーマにすると簡単に実験を行うことができるかと思います。そして最後にあまり難しすぎる問題にしないこともお勧めします。画像を見分ける問題でも人にとっても見分けるのが難しい、例えばモンシロチョウのオスとメスを見分けるっていうような問題っていうのは AI にとっても見分けるのが難しい問題っていうことになります。あまり難しい問題にしてしまうとせっかく実験をしても全然 AI が賢くならなかったっていうことになるかもしれません。もちろん時間に余裕がある方、たくさん画像を集めたり、ディープラーニングがどのくらいまで難しい問題が解けるんだろうと
というのを知りたいという方は、まあ、こういうふうに難しい問題にもチャレンジしてみても面白いと思いますけれども、まあ、そういった方もまずは人なら簡単に見分けられるような問題からスタートすることをお勧めします。この見分ける画像の種類、本当に自由な発想で決めていただいて大丈夫なんですけれども、一応この動画の中では最初にお話したようにグーチョキパーの画像を見分けるような AI を作っていきたいと思います。もしどんな画像を見分ければいいか、いいアイデアが思いつかなかったっていう方は、私と同じようにグーチョキパーを見分ける AI を作っていきましょう。さて、どのような画像を見分けるかが決まったところで、まずは画像の種類ごとに写真を用意していきます。先ほどもお話したように、この動画の中では画像の種類、今回の場合グーチョキパーごとにそれぞれ50枚の写真を用意していきたいと思います。それではスマホかデジタルカメラを使ってグーチョキパーの画像をそれぞれ50枚ずつ撮影していきましょう。ここでのポイントは3つあります。まずはカメラの画像の中央にグーチョキパーだけができるだけ大きく写るように撮影しましょう。小さく写っていたり他の何か余計なものが写り込んでいると問題が難しくなって、まあ、今回この後ご紹介する方法では高い性能が出せないことがあります。グーチョキパー以外の画像を見分けさせたい場合も、見分けさせたいものが写真の中央に大きく写った写真を用意されることをお勧めします。そして2つ目は、できるだけいろいろな背景とか見る角度、そして明るさだったり光の当たる角度で撮影しましょう。50枚を用意するときに似たような画像ばかりをいくら集めても、例えば50枚全く同じような写真を連写しても、ここから AI が学べることっていうのはほとんど1枚の画像の知識だけっていうことになります。ですから、できるだけバリエーション豊かに、グーチョキパーの場合手の角度をいろいろと変えたり、手の握り方を変えたり、まあ、こんな感じで撮影する場所をどんどん変えながら、背景を変えながら撮影していきましょう。さまざまな見た目の画像から学習させることで AI をより賢く育てることができます。そして画像の枚数が全部で80枚よりも少ないと、まあ、この後説明する方法では正しく学習ができなくなりますので、最低でも全部で80枚以上は用意するようにしましょう。撮影する画像は画像ごとにぴったり50枚である必要はありません。多少少なかったり多かったりしても全く問題ありませんので、気にせずどんどん撮影してみましょう。ただし画像の枚数があまり少なくなりすぎると、あまり賢い AI ができないかもしれません。逆に画像の枚数を多く用意するほど、 AI に教える画像の枚数が多くなるほど AI は賢くなることが期待できます。ただその分学習に時間がかかるようになって、学習や実験が終わるまでに何時間もかかるっていうことになりますので、たくさんの画像で学習したい場合も、今回の実験ではまずはそれぞれ50枚程度用意して、そこから少しずつ枚数を増やしていくといいんじゃないかなと思います。写真の撮影が終わったら、今度は撮影した画像をパソコンにコピーしていきましょう。コピーの方法はスマートフォンやデジタルカメラによって様々です、まあ、スマートフォンの場合は USB ケーブルでパソコンに接続したり、デジタルカメラの場合デジタルカメラの中のメモリカードをパソコンに接続したり、いろいろですけれども、このあたりよくわからない場合はお家の方にも手伝ってもらいながら、まずはこのように撮影した画像をパソコン上にコピーして閲覧できる状態にしましょう。それでは画像の種類ごとに50枚の画像が用意できたら、これを画像の種類ごとに分けていきます。具体的には、例えばグーチョキパーの場合は英語でグー、石をロック、チョキ、ハサミをシザーズ、そしてパー、紙をペーパーと言いますので、こちらのようにロック、シザーズ、ペーパーの3つのフォルダを作って、このフォルダの中に先ほど用意した写真を分けていきます。グーチョキパー以外で実験されている方は、こちらを例えば画像を2つに分けたい場合は2つのフォルダを、まあ、10種類に分けたい場合は全部で10個のフォルダを用意することになります。フォルダが用意できたら、ロックフォルダにグーの画像をこのように選択してドラッグして移動します。同じようにしてシザーズフォルダにはチョキの画像、ペーパーフォルダにはパーの画像をドラッグして移動します。はい、これでロックフォルダの中にはグーの画像、シザーズフォルダにはチョキの画像、ペーパーフォルダにはパーの画像が入っている状態にできたかと思います。このようにすることで AI に、この画像はグーだよ、この画像はチョキだよ、この画像はパーだよというのを教える準備が整ったということになります。それではいよいよ前回と同じようにニューラネットワークコンソールを使って、今用意した画像を使った学習を行っていきたいと思います。ニューラルネットワークコンソールを使って学習するためには、まず今用意していただいたフォルダごとに分けた画像をニューラルネットワークコンソールクラウド版にアップロードしていきます。まずはアップロードの準備として、先ほど用意したグーチョキパー3つのフォルダを1つの ZIP ファイルに圧縮します。 Windows パソコンをお使いの場合は、このように3つのフォルダを選択してマウスの右クリックメニューを開いて、送る ZIP 形式フォルダというのを選択することでZIP ファイルを作成することができます。ファイル名は今回手の形ということでハンドポーズとしておきたいと思います。 Mac をお使いの場合は、やはり3つのフォルダを選択してコントロールキーを押したままクリックして、
メニューから圧縮というのを選択することで一つの ZIP ファイルに圧縮することができます。それではここで前回同様ニューラルネットワークコンソールクラウド版にログインしましょう。ログインはこちらニューラルネットワークコンソールのウェブサイトの右上のボタンから行うことができます。前回の実験を行ってすでにログインされている場合はこちらのようにすぐニューラルネットワークコンソールの画面に移るかと思います。さて用意した ZIP ファイル画像をアップロードするには画面左上プロジェクトの下データセットを選択します。そしてこちらデータセットの作成と書かれている箇所こちらをクリックします。ここですぐ隣にあるブラウザからアップロードではありませんのでこちらはご注意ください。はい、データセット作成をクリックすると画面がこのような表示になるかと思いますけれども、まずはソースファイルと書いてあるところ、ファイルをドロップまたはクリックして選択してくださいと書かれているところに先ほど作成した ZIP ファイルをドラッグします。するとこのようにドラッグしたファイルのファイル名が表示されるかと思います。これでこの handpose.zip をアップロードするんだという設定ができました。続いて色と書かれているところで3カラーこちらをクリックしましょう。今回はカラー画像を見分ける AI を学習していくんだという設定をしているということになります。そして幅高さこちらにそれぞれ32と入力しましょう。これはアップロードした後の画像のサイズを 32×32 ピクセルというとても小さい画像にすることを表しています。最近のスマホはとても綺麗な写真が撮影できますけれども、ディープラーニングは簡単な実験を行うときには 32×32 ピクセルというようなものすごく小さい画像で実験することが多くなっています。これはこれ以上画像が大きくなるとものすごく計算に時間がかかるようになるからで、今回は夏休みの自由研究ということで皆さんに気軽に実験していただくためにこのような小さな画像に設定しています。最後にデータセット名の右側率と書いてあるところにそれぞれ80、20とこのように入力しましょう。こちらは先ほど用意した写真のうちの 80% を学習用に、残り 20% は前回最後の方で学習した AI の成績を測るテストを行ったと思いますけれども、その際のテスト問題として使うという設定をするものです。ここまでの設定が終わったらここまでに入力してきたところ、アップロードするファイル名、色がカラー画像3になっているか、幅と高さはそれぞれ32になっているか、そしてデータセットの率がそれぞれ80と20になっているかを確認してください。もしここが間違っているとこの後正しく実験ができなくなる可能性がありますので慎重に確認するようにします。確認が終わったらこちらクリエイトボタンをクリックしましょう。データセットのアップロードと読み込みが始まります。画面にはアップロード中といったように今処理がどこまで進んでいるのかが表示されます。それなりに時間がかかりますのでこちら完了になるまでしばらく待ちましょう。しばらく待つとこのようにデータセット画面にトレイン .csv とテスト .csv が表示されるかと思います。それではこちら読み込まれたトレイン .csv を開いてみましょう。トレイン .csv は AI が勉強するための教科書として使われる画像で、私の場合全部で107枚の画像になりました。画像を見てみると前回の実験では0は T シャツ、1はズボンを表していましたけれども、今回の場合グーが1、チョキは2、パーが0になっていることがわかります。同じようにしてテスト .csv を見てみると全部で27枚の画像があることがわかります。こちらも同じようにグーは1、チョキは2、パーが0になってますね。もし何かエラーになるとか、このようにトレイン .csv とテスト .csv が表示されていなかったり、画像が白黒になってしまっていたり、このように 32×32 ピクセルのギザギザの画像になっていない場合はどこかで操作を間違えた可能性がありますので、少し戻って操作をやり直してみましょう。それではアップロードしたデータを使った実験を行っていきましょう。こちらも前回と同じようにページ左上にあるプロジェクトをクリックして、前回ファッションエムニストと入力した検索のところにこちらレズネット110と入力します。はい、レズネット110を含んだプロジェクトが表示されました。いくつかプロジェクトが表示されてますけれども、今回はこの下から2番目のイメージリコグニション C410 レズネット110、こちらの名前部分をクリックしてさらに OK ボタンをクリックしましょう。前回と同じように一番上にこのプロジェクトが表示されるかと思いますので、もう一度この名前部分をクリックして開いていきます。プロジェクトを読み込んだらこちらも前回同様データセットの部分をクリックしましょう。このプロジェクトでは C410 という10種類の画像を見分けるためのデータセットがあらかじめ読み込まれていますけれども、今回はこの最初に読み込まれているデータセットの代わりに皆さんが自分で用意したデータセットを使っていきます。このデータセットの種類と書かれている右の青文字の部分をクリックすることで学習に使うデータセットを変更することができます。データセットの一覧から先ほどアップロードして作ったトレイン .csv を開いていきましょう。ここでまだトレイン .csv が一覧に見つからない場合はまだデータセットのアップロードが完了していない可能性があります。しばらく待ってからもう一度試すか、左上のホームボタンを押して最初の画面に戻ってデータセット画面で処理が終わっているかどうかを
確認してみましょう。このようにトレイン .csv をクリックするとデータセットの中身を確認することができます。これで良ければこの丸が2つつながったようなボタン、こちらをクリックするとこのように読み込むことができます。これで AI の教科書として使うトレイン .csv、 先ほど用意した画像が含まれているデータセットを読み込むことができました。続いて今度は AI の見分けた結果をテストするためのデータセットを読み込んでいきます。こちら画面の左上を見るとトレーニング、英語で学習という意味の単語と、バリデーション、英語で検証という意味の単語が書いてあります。テスト用のデータセットを読み込ませるためにはこちらバリデーションの部分をクリックしましょう。先ほどと同じように青文字の部分をクリックして、今度は先ほど読み込んだ train.csv ではなくて test.csv の方、こちらのボタンをクリックします。これで先ほど用意した画像のうちの残りの 20% の画像、テスト用の画像を読み込ませることができたわけですね。それぞれに正しく画像が読み込めたかどうかはこちらの左上のトレーニングバリデーションをクリックすることで確認することができます。私の場合トレーニング学習用に107枚、バリデーションテスト用に27枚の画像が読み込まれました。さて学習を行うためにはもう少しだけ設定をする必要があります。データセットの隣のこちらをクリックして、こちらのバッチサイズと書かれているところ、最初は128になっているかと思いますけれども、こちらに16と入力してください。こちらの設定は詳しくは解説しませんけれども、元の128というのは何万枚という、ある程度たくさんの画像から学習する時の設定になっています。今回用意した画像の数は100枚程度とかなり少なくなっていますので、ここには16と入力するようにします。次に前回も使った編集タブをクリックして表示します。こちらにはグレーだったり青だったり赤のブロックで図が書かれていますけれども、実はこれは機械の脳の設計図になっています。こちらのスクロールバーをドラッグして機械の脳の全体像を見ることができるんですけれども、一番下までスクロールしていきましょう。そうするとこちら一番下から2番目にある A から始まる青いブロックがあると思いますので、こちらをクリックします。すると今度画面左下にレイヤープロパティというのが表示されると思います。このレイヤープロパティの表の上から3番目、アウトシェイプと書かれたこちらの項目があるかと思いますけれども、この10と書かれた箇所をクリックして、ここに見分けたい画像の種類を数字で入力します。10種類の画像を見分ける場合は元のまま10で大丈夫ですけれども、グーチョキパーを見分ける場合は3種類ですので3と入力します。お待たせしました。これでようやく学習の準備が整いました。前回と同じようにして編集画面、画面右上の実行ボタンを押して AI に学習させてみましょう。やはりここで学習がうまく始まらない場合は何か設定を間違えた可能性がありますので、少し戻って学習用、テスト用のデータセットやバッチサイズ、見分ける画像の種類が正しく設定できているか確認してみましょう。しばらく待つとこのように前回と同じようにグラフが表示されるかと思います。学習完了までには数十分から何時間かかかるかと思いますので、気長に待ちましょう。前回のファッションMヌシトでは6万枚の画像を使って10エポック10回繰り返して学習していましたけれども、今回私の場合はたった107枚の学習用画像で全部で120回繰り返して学習したことがわかります。前回同様にこのグラフを観察して AI が学習の結果賢くなったかどうかを見ていきましょう。学習が進むにつれてこのように赤い点線が右肩下がりで小さくなっていれば AI は正しく学習できたと考えることができます。もし赤い点線の値がどんどん小さくなっていない場合は、100枚程度の少ない画像から学習するには少し難しすぎる問題だったのかもしれません。 AI が正しく学習できているようであれば、このグラフが表示されている状態で右上の実行ボタンを押して AI にテストを受けさせてその成績を確認しましょう。前回と同じように Y-0 から Y-2 の列が追加されて、これが AI が答えた回答ということになります。先ほどデータを読み込んだ時にグーは1、チョキは2、パーが0になっていました。こちらはグーの画像、 Y' の値を見ると Y-1 の値が一番大きくなっているということで、 AI はこの画像を正しくグーと答えたということがわかります。また混同行列も見てみましょう。アキュラシーを見ると0.9259 ということで、今回学習した画像のうちの 92% 以上の画像を正しく見分けることができたようです。また前回と同じように間違ってしまった画像についても確認していきましょう。分類マトリックスをクリックして、例えばこちらは Y は2、チョキの画像ですけれども、このうち1枚だけ0、パーに間違えてしまったようです。こちらをクリックするとこのようにチョキをパーと間違えた画像を確認することができました。背景と手の色が似ていて手が見分けづらい画像になっていますので、
AI にとっても見分けるのは難しかったのかもしれませんね。また別の間違った画像も見ていきたいと思います。こちらは0パーの画像ですけれども、2番のチョキに間違えてしまったようです。こちらの画像ははっきりパーに見える気もしますけれども、他のいろいろな画像と比べると少し見分けづらそうな画像かもしれませんね。今回はたったそれぞれ50枚の画像から学習しましたけれども、ディープラーニングを使うと画像ごとに何万枚というようなたくさんの画像を使って学習させることで、人よりも正確に画像を見分けられるようになることが知られています。いかがだったでしょうか。ディープラーニングを使って AI に画像を見分けさせる、中には少し難しい操作もあったかもしれませんけれども、基本的にはたくさんの画像を用意してそれをもとに AI を学ばせるだけで画像を見分ける AI を実現できることがお分かりいただけたんじゃないかと思います。グーチョキパー以外の自分でどんな風に AI に画像を見分けさせたいかを選んだっていう方は、どうして AI にそんな風に画像を見分けさせようと思ったのか、実際に自分で画像を集めてみてどんなところが大変だったか、工夫したところはどんなところだったか、さらに自分で用意した画像を AI に見分けさせてみてうまくいったかうまくいかなかったか、 AI が画像を見分けた結果を観察して感じたことなんかをまとめていただけるといいんじゃないかなと思います。